皆さんこんにちは。2019年合格目標、独学教室基本の宅建士、合格問題集を、今回ですね、厳選問題で重要知識を整理整頓と題しまして、5分程度でこちらの、はい、こちらの問題集を使った、独学の進め方と、合わせてこちらの独学教室をどのように活用していくのというところについて5分程度でお話をさせていただきます。担当はレック専任講師有山です。どうぞよろしくお願いいたします。はい、早速内容を見ていければと思いますが、こちらの独学教室で、使用する今度アウトプットの方の問題集についてご説明をさせていただきます。でインプットについても動画でご説明させていただきますので、ぜひそちらご参照いただきたいんですけれども、お見通しいただきたいんですけれども、こちらの問題集の使い方については、お手元 の問題集をお持ちの方は6ページに記載がございます。このような形で見開きで、主に1問取り上げておりまして、こちらが問題で、こちら側に、合わせて右側、開いていただいて右手側に、解説がありますよというのが、まずは基本の形です。でこちらのテキストの最大の魅力は、お持ちの方は、お手元の資料を見ていただきたいんですけれども、この問題ごとに、覚えようですとか、あとはここの問題とは違うけれども合わせて関連知識で押さえておきたい過去問のプラスアルファというような形で、こちらの、解説のところでアウトプットした結果、もし間違ってしまった、ないしは正解したけれどもちょっと知識が曖昧だなという方、こちらでも確認ができるんですよと、合わせて知識も定着が図れますというところが、まず何よりこちらの合格テキストの魅力です。で今回ですね、5分程度でお時間が限られるものの、実際に1問一緒に見ていければと思います。はい、お手元お持ちの方は、問題集2ページですね、意思表示というところ、まずは一緒に確認していきましょう。問題バーっと読んでいただきまして、今回の場合は誤っているものはどれかと、でこれあくまでも私流の問題の解き方なんですけれども、誤っていると出たらこのようにもう×なら×と振ってしまうというのが一個、おすすめのやり方です。というのも、だいたい問題解いてるとですね、誤っているものを探そうと思ってたのか、正しいものを探さないといけなかったのか分かんなくなっちゃうんですよね。でこれ本試験だと50問解き続けると、ここ結構ケアレスミスでやらかしちゃう方多いので、こうやって書くといいよというのはあくまでもお手の一つなんですけれども、じゃあ今回誤ってるものを探すと、皆さん一個一個解いていくんですね。で今回は答えいっちゃいます。はい、2が×。解けた方はいいんですけれども、おそらく初見の方だとうーんとなることもあるはずなんですね。そうしましたらこちらの解説を見るんです。で解説を見るとここまで丁寧に一個一個の選択肢について解説しているものなかなかなくてですね、本試験でももし皆さん分からなくなったらこのように、関係図を書くとより整理ができるんですけど、こんな風に書くといいよと、こんなケースになってましたよねというのが図で分かるようになっているんですね。やっぱり難しくて間違っちゃった問題ってこっちの解説見ても解説も難しいと、しかも文字で書いてあるともう読むじゃないですか、こうさーっと読んでいって、と何について言ってるんだろうというふうになってしまうことも、稀にあるんですよね、難問とかだと。でそういう時にも分かりやすくこのような形でまとめられておりまして、でかつこちらの、合格用の問題集につきましては、より出題頻度が高いものですとか、しっかりと対策が必要な問題に絞って、まとめさせていただいておりますので、簡単に言うと厳選されている。ですからこちらの問題集しっかり解き込んでいただきますと、再度出題される可能性が高いものがたくさんございますので、それだけで試験慣れもしますし、合格への一歩がより近くなるよというところでもございます。で合わせてお時間の都合上問題をこう写すことがあまりできないんですけれども、冒頭でもお話した覚えようというところがやはりかなりこれいいんですよね。っていうのも問題解いていくと、なんとなく分かっているとインプットが進んでいて、とはいえここの意思表示のところの覚えないといけないところ何だったっけと、どこが大事だったんだろうですとか、
この問題に出てきたところ曖昧だなというところもこのようにしっかりとまとめられておりますので、このように問題をアウトプットしながら同時並行で確認、言い換えます、インプットもできるというところが、こちらの問題集の魅力かなというところでございます。はい、以上になりますが、厳選問題で重要知識を整理整頓と題しまして、こちらの、基本の宅建士合格問題集についてご説明させていただきました。皆様ご清聴ありがとうございました。